新しいヘアスタイルで竹熊親方入場です。もう宣言通りオールバックで素晴らしいヘアスタイルです。皆さんどうですか、似合ってますね。15年間見続けた番組はもうありません。では元大関豪栄道竹熊豪太郎が皆様にお礼のご挨拶を申し上げます。本日はご対応の中、またコロナ禍の中、豪栄道引退竹熊襲名披露大相撲にお越しくださり誠にありがとうございます。私は18歳で大相撲界に入門し、関取を目指し汗を流してきました。また関取に上がりにつれ、たくさんの皆様方と喜びを共有できたことは何よりも買い難い喜びになりました。そしてその中で、優勝した時の、皆さんの、喜んだ顔は一生忘れることはないと思います。今回の断髪式の準備をする中で、私がどれほど日頃から、皆さんに支えていれるかを日々実感する日々でした。今後は竹熊部屋として私の果たせなかった横綱を育てたいと考えています。結びになりますが、私豪栄道を支えていただいた皆様にこの場を借りて御礼申し上げます。本日は誠にありがとうございました。皆様、本日は長い時間誠にありがとうございます。力士としては十分に力を発揮しましたが、親方としてはまだまだ新弟子です。どうぞこれからも竹熊親方に今後とも弟子を